미소입니다아야봐요지금도하나씩들고전혀들리지않아요안녕하세요뭐또들려요안녕하세요こっち、なんか普段の안녕하세요じゃない안녕하세요미소입니다今日は何をするかって言ったら韓国で夜ご飯を食べに来たんですけどずっとめっちゃ行ってみたかったスンデのお店でここめっちゃ有名で芸能人の人とかもめっちゃ来よって友達が行きつけっていうかもう地元ぐらいの感覚らしいのでちょっと行ってみたいと思うんですけど店舗がいろいろあってここはチョンダムのお金持ち行くならなんかお金持ち地域行ってみたいよねみたいな感じでめっちゃお客さんおるやんちょっと行ってみるんですけどなんか止まっとる車高級車ばっか軽トラとかおらんのやねじゃじゃーんここでーすしかも24時間だ入ってみます予約してないけど行けるよねえてかエロ君今目もこれになって風で鼻も詰まって飛行機の途中で耳こっち痛くなってこっち聞こえんくなってしまってすごく今なんか複雑なんです自分の話してる声も全然聞こえん病院でもいいかな喋れてる喋れてる声の大きさ大丈夫何美味しそうやば自分で切るタイプ嬉しいこれが一番好きかもここってさ何が有名なの日本人系がいっぱいある確かにこれ住んで嫌いな人からしたら地獄な食堂やねほとんど住んでの料理なんやけどなんかこの野菜鉄板が住んでて野菜炒めてる感じが美味しいらしくてあと住んでスープみたいなやつも好きやけどそれも食べてみたい冷麺系もあるみんな何食べよみんな住んで確かにスープ食べよるね住んでクッパと野菜鉄板にする住んでクッパってなら야채줄탄하나주세요ここマジずっと来たかったんやってでもほんまに美味しいここで結構住んで好きここで住んで好きそれまであんまりさ食わず嫌い見た目悪いしねでもマジで着陸手前ぐらいで急にめっちゃ痛くなってイヤホン痛くて外したんやでもずっとイヤホンつけとる感覚ずっと残っとってでえってこうやって耳閉じ込めてこう治らせてでもっかい音楽みたいにイヤホンつけて痛くてもっかい外して明日ライブ撮りやばいよこんな感じなんだやばめっちゃうまいよねクッパも入れたこれも食べて好きなんや確かにかぶりつかいねかぶりつかここってなんか一応さ高級店みたいな書いてあったけどさ、まあ、でも確かに高いわそんなクッパ1500円ですよ、うん、普通800円とかさ900円倍ぐらいやけど食堂サラリーマンがよく行く地下食堂みたいなところにさあるやつやうん踏み込みしたら高いみたいな感じだから味めっちゃ楽しいでかっでかっおいしそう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 野菜のとかもすごい確かにそうこれが4500円これが3500円うわやばいめっちゃ美味しそうこれ2人分ってめっちゃ多くないでなんか住んで一個一個がめっちゃでかいめっちゃ美味しそうめっちゃやばいいただきますちょっと何から食べたらいいのかな葛根湯から飲まないかみたいな病人目悪くて鼻悪くて耳悪いってもうねやばいよね私なんかあるんかなそうなことやばこれでうまそううん目的まこれから食べてみるか。うん。うん。
しいな。美味しい。いただきます。うん、おいしい、おいしい、おいしい。全力マッシュソン。なんて説明したらいいか分からんけど、おいしい。やばい、なんかガチの寸劇って感じ。なんか今までね、背負のってなんか立ち物感。美味しいよね。うん、マジ美味しい。これは寸劇とかできる。うん、そのまま行っていいやつ。うん、やばー、ね、確かにめっちゃ入ってる。てかスープマジでかいね。どっちがいい？うん、めっちゃ美味しい。あっこ気つけて口も毛が太くなった。これ何？これも住んでの一部？逆に痩せるわ。もちもち。赤いけん何がないかマジで分からんけど、でもなんかタンメン、パルソンみたいな。野菜もめっちゃ美味しい。確かに。もちも入ってる。キノコも。これ食べてほしいね、みんなに。しかもなんか臭みが全然ないわ。なんかキムチと一緒に食べたらもっと美味しい。うん、ごま？おいしいよ、ごま好き。うん、ごまになって食べれるようになった。かわいい。うん、でも貸し切りしてなかったよね。他にお客さんおったよね。でもさ、ここ来てさ、キー君と見のおったらさ、食べれることない。でもご飯進まんよね。味せんよね。チラチラ、めっちゃ見る、チラチラ。本人たちに負担をかけんように。でも見たい。そう、見たみたいよ。あ、肉めっちゃモキモキだ。なんかさ、韓国でさ、エゴマローストやるみたいな話したやん。うん、私なんかよく分かってなかったよ、エゴマローストみたいな。私が思っとったやつは、エゴマを入って渡すときに、エゴマの葉っぱをこうやってちぎって渡すんだと思っとったよ。そう。そのエゴマローストっていうのは、自分の彼氏と私の友達3人、まあ、何人かおるときに、エゴマってなんかピタってさ、ついとるけん、取ろうと思ったらこうやってひっついてくるよね、こうやって。で、友達がこうやってやるときに、私の彼氏がこうやって押さえてあげるみたいな感じやろ。それがさ、韓国の人とか、欲しいですね。例えばこう取れなくて、そしたら彼氏が手伝って、その、取ってあげる。お姉さん。だからまあ、まず私がこうなる。ね、エゴマをこうやって取ってあげたら、嫌か嫌じゃないかみたいなやつが韓国でよく話題になるんやけど。確かに、考え方によっては、めっちゃ優しい彼氏、よかったみたいな。うん、私そっち派や。うん、自分の彼氏こんだけ優しいんやってアピール。でもなんか結構そういうタイプなんだ。でも私はさ、こんだけさ、まあ別に全然気にせんとか言うけど、先ささパッてやられたらさ、なんかちょっと思ってしまいそう。でもなんかまずそこでえって思う時点で、もうこれ分かるけど何か。まあ確かにね、そこの関係がさ、だからそれが問題。確かに。もう論争終わりやん。論争終わり。全然聞こえない。じゃあさ、あれは例えば、まあ、それ3人で3人の自分の彼氏が友達にジャケット買って絶対無理だろ。でも多分そんな感じやの、韓国の考え方からして。やけさ、私さ、ちっちゃい時に私の家族とママの友達の家族でご飯行ってたよ、2人家族で。ほんならパパがパッて脱いどった服を友達の嫁さんが服あるけんって言って、これ誰の寒いけん借りるねってパパの服をパッて着たよ。私5歳ぐらい、うん、はぁって思って。何
私のパパの服勝手にみたいな感じやったけど、日本だってないよ。日本でってさ、そのさ、英語パックを取り上げるって確かに長すぎてさ、日本でってないよ。チーズこうやって伸び寄ってチーズ終わらんときに私の彼氏がこうやって切ってあげるみたいな。チーズ切られんの？でもない、たまにこうやってめっちゃ伸びとるときにさ、こうやって切ってくれるときにさ、エゴマっていうとこがむずいよね。そう、エゴマっていうのがね、想像できるよね。めっちゃ美味しい。程よく辛いね。ここしか来たことないから、でもさ、来るならここ来たいよ、うん、広いと思う。カウンテンプ写真見たら結構なんか狭い感じ、うん、ここが結構有名人が来てる。なんかな、来る、うん、私4だ。4だ、誰まさかの日本人。そう、なんか M カーしんどいってメール来てた？メール来た。頑張ったよ。JO1 って韓国でも頻繁に活動しようよね。そう、なんかさ、ミュージックビデオとか、うん、こっちで撮ったりとか。何を言うの？なんか JO1 とかさ、INI ってさ、実力めっちゃあるやん。だけさ、韓国ってやっぱ見せるの上手やけんさ、よりすごくさ、PV とかも韓国まで作るのうまいけど。作りたいね、私らも PV。見て。どんなの作ってんの？モッパン？モッパン PV。野菜食べれるのいいよね。野菜めっちゃ多いんですよ。いや、これ多分スン嫌いな人でも普通に食べれそう。スンでてめっちゃ臭いやん。市場であるやつとかは結構見た目もあれですか、うん、なんか味違う気すんやけど、ここと市場で、うん、優しい人っていいよね。結局結構ミンちゃん、おばさんやね。私もさ、ミンちゃんに会った時おばさん優しいと思った。確かに優しいね。タンメンとソース一緒に食べたい。しかもここ24時間っていうのがいいよね。すごい。どういう仕事なの？気になるよね。私だったら絶対夜中入って芸能人来るの待つ、うん、で夜は絶対そうやん。だけどさ、ヨンチョンヨンハやったっけ、芸能人めっちゃ来るとこ。ユッケビビンパが言うてるとこ。ああ、ね、もう芸能人絶対夜中に来るってみんな言ってたけど、ちょっと前の何かエゴマとスンデの相性やばい、うん、やばい。食べても食べても全然減らない。これめっちゃ多いわ、2人分やけど。豪華。ここからゆっくりちょっと友達との時間を過ごしたいと思います。2 hours later。 お疲れ様でした。いや、もうめっちゃ美味しかった。スンデもめっちゃ美味しかったし、いや、この野菜鉄板、野菜炒めがめっちゃ美味しかったけど、スンデの特有の臭みとかがマジでなくて、で、あの、なんなら芸能人の人ももしかしたら会えるかもしれんし、24時間なのでぜひ来てみてください。で、あの、私はお酒飲まんかったんやけど、お酒とかにもめっちゃ合いそう。おつまみとかで、おじさんとかにもおすすめです。以上、店でした。バイバーイ。 URL じゃないわ、あの概要欄に住所貼っとくので、皆さん来てみてください。バイバーイ。